し、行くよ。うん、シュージは幼馴染だよ。どこで聞いたの？小さい頃の話なら本人に聞いてもらえる？ファンの子たちの目もあるし、あまり関わりたくないんだけど、あいつ昔はちっとも本は読まなかったのに、区大生になってから急に図書館によく来るようになったんだよね。と言っても奥の書庫に用があるみたいだけど、図書院以外普通の生徒は書庫には入れないんだけど、あいつ特待生だからね。特待生は特別、自由に入ることが許されているんだよ。あそこには表に出していない専門書が結構あるから、あいつだけじゃないんだよね。特待生で書庫使ってるの結構いるんだよ。どこに行くんだい？よし、行くよ。お、確か転入生だよな。見物しに来たの？ああ、さっきの完成？遠山だよ。登場しただけであの完成だもんな。でも調子がいまいちらしくて軽く流しているだけだな。この分だと明日は休みかな。どこに行くんだい？よし、行くよ。結構情報が集まったんじゃないかい？一度情報整理してみるかい？会長の九条が言ってたように、特待生になりたかった生徒が作り出した根も葉もない噂話なのか、それとも本当に H を授けてくれる場所は存在するのか。じゃあまず H の図書館についてのおさらいといこうか。学園の地下には秘密の通路があり、その先には図書館がある。たどり着けると素晴らしい H を得ることができるらしい。最近の噂話では H の図書館に行くことができた生徒は H を授けられて特待生になれるって感じに変化したみたいだね。そういえば最近になって特待生になった生徒がいたね。図書館での態度は確かにおかしかったね。あれは何かを隠している人間の態度だよ。あばきたくなるね。特待生になった遠山修司を妬んだ噂なのか、それとも遠山修司は本当に H の図書館に行ったのか。ちょうど明日は部活を休みそうじゃないか。見張ってみるかい？あの子が何を隠しているのか楽しみだね。尾行ってなんだかドキドキするね。気持ちはわかるけど静かに。見つかったら尾行にならないだろう。なんとなくこうなるんじゃないかと思ったけどね。何それ、面白そう。早く話してよ。水臭いな、この子の。あ、ホームルーム終わったみたい。青山くん出てきた。私はこれでも部長だぞ。青山くんは見えないな。もう少し開けば見えそうなんだけど。おい、ナナミ押すなよ。誰だ君たち、どうしてここに。
こっそりなんて難しかったのかもしれないね。遠山くん、ごめん。どうしても気になってついてきちゃった。なんでそこに来たんだ。それはグズグズしてる間に逃げられちまうかもしれないよ。行くよ。遠山修司、俺にかなうかよ。
チャレンジ。またな。Kotodama。どこに行くんだい？よし、行くよ。どこに行くんだい？よし、行くよ。さ、どうする？遠山修司、俺にかなうかよ。
専門書を借りに来たとか。あれ、なんでお前トレーニングをする。ああ、そう、そうなんだよ。なんだ、特待生が書庫によく出入りしてるっていうのは本当なんだな。それなら、なんでコソコソしてたの。必死に努力してるとこって、あまり見せたくないんだ。その方がかっこいいだろ。そういうものかな。隠れた努力ってやつか。つまり、ショコが H の、もっとなんかこう、別の場所にトドがあると思ったのにな。噂は噂だろ。ここだけの話にしてもらえないか。ショコは特待生だけの特権で、あんまり大っぴらにはできないし。ほら、妬みとかあるだろ。あからさまなひいきは嫉妬のもとになりやすいからね。仕方ないか。恨まれても責任取れないしな。助かったぜ。くれぐれもよろしくな。結局 H の図書館ってのは特待生に対しての妬みが作った噂ってところか。特待生が書庫を利用してるってのは分かったし、とりあえず書庫の件は口止めされちゃってるからな。 H の図書館は学園の図書館のこと。図書館で勉強して特待生になろうってところか。うん、そうだね。そんなところだね。それにしてもあんた一人で調べてたのか。あんたさ、
これも巫女の呪いが関係していると思うんだ。私ね、親友がい、私の親友のことなんだ。成績優秀で運動もできて優しくって、でも1年生の終わりの3月にそこから落ちて死んじゃった。自殺だったって。私は巫女が自殺をするほど苦しんでいたことに気づいてあげられなかった。巫女の呪いを解明できれば少しは巫女を救えるような気がしてね。自己満足なだけかもしれないけど。なるほどね。そんな気持ちで七不思議を追いかけてたわけか。ねえ、手伝ってもらえないかな。やっぱり君がいるとみんないろいろ教えてくれるみたいだし、私と部長だけだったら無理かもしれない。でも君が手伝ってくれたら七不思議も全部解明できるんじゃないかなって思ってる。だからお願い、協力してください。協力するのかい？本当？ありがとう。これから改めてよろしくね。ナナミから聞いたよ。いや、あんたが入部してくれるとは思わなかった。助かるぜ。ほんと。はい、入部届後で書いて先生に出してくれればいいからさ。で、どうしてお昼に集まったのかというと、次の七不思議をどうしようかなって相談しようと思ってさ。あと、ささやかなお礼を兼ねて私と部長からのおごりです。ゴーヤミルク、ゴーヤ茶、生ゴーヤジュース、好きなのどうぞ。ゴーヤの飲み物ってこんなに種類があるんだね。最初だけだよ。一回経験しちゃえばもうやみつきだ。いいの選ぶじゃないか。まあなんだ、ちょっと照れるけどこれからよろしくってことで。じゃ、乾杯。迷う紳士とかどう？最近たまーに噂が上がってきてるよ。紳士ね、どんなやつなんだろうな。夜だよ、夜にさまよう人だよ。きっと幽霊だよ。まあ確かに夜の校舎をさまようっていうのは幽霊話の。前に校舎に忍び込んで調べた時は何もなかったじゃん。忍び込んだことがあるんだ。でも収穫はゼロ。全く何もなかったんだよ。あなた相変わらずみたいね。お昼ぐらい静かにできないの？出た。失礼ね。人の顔を見るなり変な声出さないで。うるさかったのは謝るけど、そんなに突っかかってこなくたっていいじゃん。呪いだの紳士だの。私は現実を見なさいって言っているのよ。本気に決まってるじゃん。今に見てたよ。絶対に解明してやるんだから。あなたに何ができるというの？おいおい、二人ともそれぐらいにしとけよ。みんな見てるぜ。まあいいわ。おバカさんと話しているとバカが映りそうだわ。バカって雪乃は相変わらずだな。部長、笑い事じゃないってば。悪いと、そろそろ行かないと授業に遅れるな。とりあえず手分けして情報を集めよう。了解。何か分かったら連絡入れるね。入部おめでとう。パチパチパチ。手分けしていっぱい集めようね。おっと、
調査内容は後で報告よろしくね。忘れると部長に怒られちゃう。で、君は知ってるか。じゃあ後でね。どこに行くんだい。さあどうする。Thank you.